Hello everyone, I'm Aeria the Navigator and today we are in Ningyocho in Tokyo. Yeah, Ningyocho is located in Nihonbashi, which was the commercial center of the Edo period in Japan. It's a city mixed with a lot of tradition and history, and it has around 8 shrines. The most famous one is Suitengu, which is the god of the childbirth in Japan. Today I want to visit a shop that is specialized in handkerchiefs. Let's go! This chic neighborhood retains a downtown atmosphere that makes shopping really a pleasure. It has stores which are popular among men and women of all age. Today we came to the handkerchief special store, Classic Desmal Luxury. Classic Desmal Luxury is a brand specialized in handkerchiefs, created by Blooming Nakanishi, which was founded in 1899, with the desire of delivering intimate luxury after many years of manufacturing. They show me so very beautiful products in this shop. よろしくお願いします。よろしくお願いします。クラシックザスモーラグジュアリーの増田です。よろしくお願いします。お願いします。こちらは発売以来長年愛されている煮込みシリーズというハンカチーフになります。かわいい。こちらは、例えば猫ちゃんがですね、このようにこう手がぶら下がっていて、ちょっとキュッと引っ込まれてっていうようなところで、今までの正方形のデザイン、ハンカチーフのこう固定概念を超えた遊び心あふれるデザインとなっています。こう猫ちゃんもいますし、あとこういったワンちゃんですと、こうハンカチを加えているようなデザインになっております。ちょっと癒し系なんですけれども、こういった怠け物もですね、やっぱり年齢によってその色の選び方とかって変わりますか？こちらの商品は割と幅広い方に愛されております。結構色が派手ですよね。なんか可愛い。あとこう物語シリーズというか、人形ですね。そうですね、人形だったり、かわいいジャンだったり、でこういったところも北風と太陽ですと、こう、どうしても本当だ、太陽とあのデザインとが多いと思うんですけれども、こうちょっと躍動感のある、そういったところをこうあのデザインで起こして表現しました。素敵、とても綺麗です。ありがとうございます。こんな感じでこう動物をこう組み合わせた形でギフトを贈られるっていう方もすごい。では次の商品をご紹介させていただきます。こちらです。こちらの偏方を使ったハンカチーフになります。私紫好きなので、ちょっと最近世界的にもですね、環境に優しいあの素材というふうに言われています。結構人気ですか？やっぱりちょっと珍しいので。はい、とても人気ですね。丈夫で吸水性も良くて乾きやすいというところも特徴の一つです。So the touch is really different to the other handkerchief I have touched before, and I feel it's not that soft, but it's really comfortable. Yeah, I think it's good for the winter. こちらの商品の特徴って何ですか？はい、まずあのカラーバリエーションが豊富で、確かに、なんか108色ご用意しております。フルーツの色だったり、空の色だったり、甘い色というようなテーマに沿った色の配色をしております。たくさんの方にこう自分の色っていうものを見つけていただきたいなという思いから、こういったバリエーションをお作りいたしました。アイリアさん、どんな色がお好みですか？私はですね、なんかパープル好きなんですけど、そのパステルカラーすごく好きなんで、こういうパープル、バイオレット、すごく好きです。こちらはですね、あの職人の方が、一枚一枚手巻きでですね、巻いていただいて、こう糸をかばっているっていうような形になっております。こちらはですね、はい、個人的なんですけど、はい、すっごい気になりました。やっぱりなんか、ありがとうございます。和のデザインでして、こちら日本の伝統芸能で能というものがあります。室町時代から約650年現代に続いているものなんですけれども、まあ、その能の活動を行っている画商園とのコラボレーション商品というようになります。 Oh, it's so beautiful. The gold color is like shining when the light touch it. And it's really, you can feel Japanese soul with this design, I feel. It's so beautiful. I like it so much. Oh,
レースってやっぱりすごく綺麗ですね。ちょっとなんか特別な日の一枚、愛の象徴だったり幸福の象徴と言われている天使をモチーフにしたデザインとなっております。ハンカチってなんか暑い時とか、はい、汗かく時とか使いますじゃないですか、手洗いとかの時、ね、なんかここまでデザインが綺麗だと飾りたいですね。なんか使うより飾りたいっていうか、すごくもったいないな気がするっていうか、あの何かこぼしたらとかなんかもったいないっていう。そうですね。あとはレースですと特別な日の1枚というような形で、うん、本当にブライダル需要っていうのがとっても多いですね、うん、こちらですか。そうですね、はい、サムシングブルーといって青色を持つっていうようなことで幸せの色とも言われておりますので、うん、イニシャル刺繍がとこう多いでして、うん、大切な日の特別な1枚として使われることがとっても多いです。クラシックス・ザ・スモール・ラグジュアリーではブランド誕生以来とても人気なサービスがございます、はい、それがイニシャル刺繍といいまして、うん、いくつものこうイニシャルのフォントの中からお好きなものを選びいただいて、お好きなハンカチーフにお入れするということができます。ぜひアイリアさんも体験してみませんか。ありがとうございます。本当ですか。どっちにしようかな。10から300枚ぐらいのハンカチーフが、それは選ぶときにね迷いますね。なんかこの人形、最初からすごい素敵だと思いましたし、すごい綺麗なので、もし大丈夫であれば人形ちゃん、はい、なんか魚もいましたね、さっき見えなかったんですけど、かわいい。悩みますね。これかな、そのキラキラしてるの、やっぱり、はい、キラキラしているとても好きなので。刺繍の糸色もですね、こちらの中それも選べるんですか。はい、選びいただくことができます。このパープルとクリスタルで、はい、アイディアさん、パープルが先ほどもうん、そう、パープル好きです。このあたりにこうイニシャルをお入れするかっていうような、おー、どこだったら畳む時とか見るんですか。やっぱこの人形のところですかね。そうですね、先ほどこういうような形で畳むこともできますので、こちらの方にお入れするっていうこともよろしいかなと思います、ね、あ、じゃあそこで、あ、かわいい、お願いします。パープルと嬉しい、こちらのローズですね。で、So from now on, I will ask some questions to Masuda-san about the handkerchiefs. そのハンカチについての歴史を教えてくれますか。まずハンカチーフがいつから使われていたかというと、定かではないんですけれども、うん、紀元前3000年頃のエジプトで使われていた痕跡が見られる。麻の歯切れだったようなんですけれども、うん、それで、まあ、手を拭いたり、あ、汗を拭いていたりっていうふうに、うん、考えられるっていうふうに言われています。その後、中世のヨーロッパでは、うん、翻訳の印として、そういった欲張りがあったそうです。でその後17世紀に入りますと、レースのハンカチーフがとても人気だったようでして、うん、まあ階級がこう上の方などは晴れの日のファッションとして使われてたりっていう風になったそうです。でさらにこう、まあ、愛の贈り物的なこう印として、ご自身のイニシャルとか紋章を入れて贈られるっていう風にどんどんなっていたようなんですね。で日本に入ってきたのはですね、明治以降に西洋の文化がこう入ってきたと同時に、まあ、様相が進むにつれて、徐々に手ぬぐいからこうハンカチーフにっていう風に変わってきたそうですね。まあ、今ではこう本当に生活の中で欠かせないアイテムの一つっていう風になっています。あ、なるほど。そういったところもあるので、結構日本ではいろんなデザインが多様化されていて、うん、まあ、どんどんハンカチーフは進化してきていますね。うん、まあ、もちろんこう実用品っていうところもありますけれども、うん、まあ、ファッションのアイテムとしてバッグに結んだりとか、うん、そういったもので楽しんでいただくこともできますし、まあ、壁に飾ったりっていうことで、その使い方次第でハンカチーフの可能性っていうのは結構たくさん秘めているみたいな。はい、昔はその、はい、愛の印とかだったりしたんですけど、
今の時代だとどういう機械で人にプレゼントしたりし、はい、するんですか、ハンカチーフで。そうですね、今はですね、そうですね、お祝い事の際に、まあ、お送りするっていうケースも結構多かったりしますね。例えばこう中学校だったりとか高校に入学だったり、うん、あとは社会人として、スタートするっていう時に、まあ、身だしなみの一つとして、まあ、送られるっていう方もいらっしゃいます。あとは、まあ、レースのコーナーでもお話しさせていただきましたけれども、うん、まあ、ブライダルのお祝いというところでプレゼントされるっていう方もいらっしゃいますね。でそのハンカチーフの、はい、まあ、増田さん個人的でも大丈夫だし、はい、何でも大丈夫ですけど、その魅力について少しお話いただけますか。そうですね、まあ、ハンカチーフの魅力すごいたくさんあるんですけど、うん、はい、まずはその、まあ、実用性がありますね。こう手を拭くとか汗を拭くとかっていうありますし、うん、そういった中で何ですかね、とてもこうエシカルというかエコフレンドリーなアイテムだと思っています。うん、例えばこう手を拭くにしても、うん、ハンカチーフですとこう何度も洗って繰り返し使えるっていう部分も魅力の一つかなと思います。はい、あとこう身だしなみとしてお洋服が汚れないように膝の上にかけたりっていうこともありますし、例えばどなたかが困っている時にさっとハンカチーフなんかをこう渡していただくと、こう所作だったりとか気遣いっていうところが表現できるものかなっていうふうにも思ってます。あと何よりギフトとして送りいただけるっていうところも、魅力ですね。アイリアさん、先ほどお選びいただいた、はい、ハンカチーフが出来上がりました。ありがとうございます。本当に嬉しい、ありがとうございます。ちょっと開けます。絶対かわいい。あー、めっちゃかわいいんだけど、ね、もう絵がすごい、色とかも、あーかわいい、ありがとうございます。ありがとうございます。やっぱり出来上がりのクオリティすごいですね。それこの店のなんかこだわりって、はい、なんかやっぱこのクオリティとかなんかありますか。そうですね、まあ、はい、まあ、上質な素材を使っているっていうところがこだわりではあります。はい、あとはこう、まあ、たくさんのハンカチーフを、はい、展開しておりますので、はい、シーズンに合ったハンカチーフを、まあ、用意させていただいたり、そういう四季折々を感じていただくっていうことも一つですし、こういったあのユニークなハンカチーフで心がこう踊っていただいたりとか明るくなるような、そういったデザインっていうのをお作りさせていただいております。あとは先ほどもちょっとあの合唱応援だったりとか SIC カラーのところでもお話しさせていただきましたが、あの、まあ、いわゆる工程に関してもこだわりを持っておりまして、はい、伝統技術である、まあ、テナステンといって、一色一色手で染めていくっていう作業です。ごい、はい、手間っていうところで、まあ、一針一針その手で縫っていたりっていうようなところで、まあ、丁寧にあの素敵なものっていうものをお作りさせていただいております。本当に素敵です。大事に使います。では増田さん、本日いろんな素敵な商品見せてくださって、いろんな話も聞かせてくださってありがとうございました。本当に A handkerchief is actually an important item because it can affect the impression you make on others. In the first place, handkerchiefs are mainly used to wipe wet or sweaty hands, and carrying a handkerchief gives the impression of cleanliness and neatness. It's really nice because when you take out of your pocket, you could show a really good style with fashionable design. We hope you will come to Classic The Small Luxury in Ningyocho, pick up a wonderful quality handkerchief, and enjoy the history and culture of Japan.